このまんま。どうも、料理のみそりゅうじです。はい、二日で、昨日飲みすぎてね。もう本当に今回ですね、作るのが、まあ、二日酔いでもできる至高シリーズ。二日酔いの時に食べたいって言ったら、皆さん何を食べたいですか？僕はね、もつ煮です。違うか、二日酔いの時に食べるもんじゃないですね。まあでもですね、とにかくね、あったかいもつ煮が食べたいんですよ、僕は。だからですね、今回は、至高のもつ煮込み。もつ煮込みっていろいろありますよね。僕は必ず飲食店さん行くともつ煮込み頼むんですよ。なんでかっていうと、もつ煮って全然店によって味付け違うんですね。今回はですね、もう僕が一番美味しいと思った、はい、どこの居酒屋さんにも絶対負ける気しないですっていう至高のもつ煮をやっていきます。やべ、キレがねえな。リュウジのバズレシピ。じゃあまずね、材料説明、いきたいと思います。まずね、まあこれはなくてはならないもつですね。これ豚のもつでございます。パックで売られてるやつですね。今回 500g だから結構な大状態になりますね。今回ね、ボイルしたものを使うんですけども、もしあればですよ、まあ、なかなか皆さん見たことないと思うんですけども、もつ煮っていうのは直腸で作るのが一番うまいです。あの鉄砲って呼ばれてる部分ですね。本当は鉄砲で作りたいんですけども、生の鉄砲なんて売ってないので、もしある方は鉄砲を使ってください。で、お野菜なんですけども、大根が300の、人参が1本の 150g ですね。ちょっと控えめです。あのなぜかっていうと、もつ煮っていうのはお野菜を食べたいんじゃなくて、もつを食べたいんですよ。なので、もつが主役だから、もつの分量が一番多いです。これはもうちょっと箸休め的には脇役でございます。で、あとこんにゃくの入ってないね、でもつ煮はね、こんにゃくの入ってないもつ煮のようなもんなんで、なのでこんにゃくを入れます。で、あとネギ、これ長ネギは絶対用意してください。長ネギの入ってないもつ煮なんで、長ネギが入ってないもつ煮なんですよ。そしてニンニク、これね、一玉入れます。それがね、僕の家のもつ煮なんですね。僕の家のもつ煮はニンニク一玉入れるんですよ。で、ベースは僕の家のもつ煮なんですけども、ちょっとね、改良した、だから多分ね、僕の家族が見たらすげえ怒ると思うんですけども、なんでうちのもつ煮をやらないんだと。なんですけども、僕料理研究家なんでちょっと研究しました、はい。で、あと生姜、生の生姜、チューブとかじゃなくて生の生姜使ってください。もうこれで全然味が違いますんで、あとは調味料は概要欄で。じゃあですね、早速作っていきたいと思います。じゃあ飲むシーン行かないですか？あ、の飲むシーン、あ、忘れてた。飲みたくない。まだ2日目。いや飲みますよ。飲みますっていうか、別に、いや、でも全然無理してほしくないから、飲まない日があっても俺はいいと思う。でも飲まないと飲まないで、なんで飲んでないんですかっていう声があるのがまた難しい。いやいや、ここのカット使われるでしょ、絶対。絶対にエンディングとかでこう議論になってんの見る。じゃあ、あのね、もつ煮は酒なしじゃ無理よ。ただね、ちょっと今日キレ悪いんだよね。そういう時に一番いいのって何か知ってる？迎え酒ですね。もう皆さんはね、真似しないでください。今日飲んだら明日絶対飲まないんで、2日以上飲まない。最近さ、もうみんな心配してくれるから、あんまりね、心配さかけたくないんですよ。これみんなに言うとめちゃめちゃびっくりされるけど、俺休肝日週3回必ず撮ってますからね。撮影が2回で、プライベート飲みに行くの1回、それ以外ほとんど飲まない。ちゃんとしてるのよ、これ。だって僕が体調崩したら絶対にお酒のせいにされるじゃないですか。あんなに無茶な飲み方するから、もう体壊したとかって言われるじゃないですか。僕はね、お酒を飲むものとして、お酒のせいにだけはできないので、健康管理はマジで気遣ってます。酒飲みの鏡ですから。ねえ、ハイボール君。俺は君の味方だよ。じゃあ、パワーをください。じゃあ、ただいま。はぁ、うま、もうね、目がギンギンになってきた。楽しみながら今日もやっていきたいと思いますね。助手のハイボール君とね。はい、じゃあやっていきたいと思います。じゃあまずですね、この人参、こいつはですね、ヘタは落としてね、まあ半分に切って、まあちっちゃい人参なんで、このまま半月切りでいきたいと思います。あの皮まで剥かなくていいです。これぐらいね、あの薄く切っちゃえば皮なんて気にならないんでね。皮剥く手間も惜しいし、捨てた皮の栄養価も惜しいので、人参の皮はね、基本的にこういう煮物とかね、剥かないでいいです。この人参っていうのはね、まあ彩りと、もつ煮に甘みを加えてくれます。ホルモンがすっごい好きなんですよ。だからホルモン料理すごいいい、あのレパートリーあるんだけど、なかなかね、あのスーパーにもつが売ってなかったりもするんで、豚もつぐらいですよね。牛もつとかもあのできるんです。牛のもつってあんま売ってないよね。売ってるかな。まあもしリクエストがあったらやりますけど。で、大根はもうほんと皮付きのまんま、これもね、皮付きでいきます。ただ大根はね、ちょっとでかいので4等分にしてからこう切っていく。
これも人参と同じぐらいの薄切りにしていきます。はい、いろんなお店でもつ煮を食べてきたけど、これが一番うまい。まあ、とりあえずこれは避けておきましょう。じゃあですね、ニンニクなんですけども、ニンニクね、今回1玉ね、使います。もつ煮の場合はね、ニンニクやってください。で、ここ切り落とす。こうやって切り落として、ニンニク1玉使う場合は切り落として、切り落とした断面ね、下にやります。だいたいね、この中国産ので、まあ、1玉。国産だとね、でかいから、国産高いから嫌なんだよね美味しいんだけど高いから無理っす。で、これをどうするかっていうと、これね、包丁でね、叩く。この上から、真上から叩くんですよ。そうするとどうなるかっていうと、すげえ剥きやすい。こうやってトロトロ剥けるの。ニンニクって皮剥くのが一番めんどくさいんですけど、叩くとですね、すぐ剥けちゃうんですよ。これトロトロ剥けるでしょ、これ。お、こんなに入れんのか。久々に作るからちょっと躊躇しますよ、これね。でも入れてください。ニンニクね、煮込んじゃえばね、匂いとかあんまり気にならなくなるんで大丈夫です。もう今はほら、外出る時でも接客業の人ってマスクつけるでしょ。だから気にしないと食べましょう。そんなね、みんなね、人の息とか気にしねえから、あんまり。こんな感じでね、剥いといてください。これはもう丸のまんまです。で、こんにゃくです。こんにゃくね、ぬるま湯で一回洗ってください。下茹でしないと臭み抜けないって方もいるんですけど、今のこんにゃくはそんなに臭くないので、蛇口から出るぬるま湯でいいです。なんか40度ぐらいのお湯で、これでよーくね、洗ってください。ぬるぬる翻訳こんにゃく。大丈夫、ついていけてるみんなちぎってもいいんですけども、なんか、ね、ちぎるとね、こんにゃくの黒いのがさ、爪の中にね、入り込むの。その大嫌いだから、だからこうやってスプーンでちぎる。で、包丁で切ってもいいんだけど、包丁で切るとね、味ののりが悪いんだよね。こうやってデコボコしてた方が、この味をね、いっぱい吸着するんですよね。なので、僕はこの切り方です。これでしょ、これしんや。はい。はい、こんな感じですね。長ネギの、下処理いきます。長ネギはね、普通に小口切り。なるべくね、薄めがいいです、これは。ね、生で食うんだよね、これね。ネギはね、結構太いネギだったんで 150g ぐらいあるかもしれないですね、これね。もつ煮はね、やっぱりネギがね、命ですよ、これ。これね、切っただけだと辛み抜けてないのよ。なのでこういうね、まあ、ざる、こういう感じで入れて水張って、ちょっとね、水につけとくと辛み抜けるんで、辛み抜いといてください。これはね、大事な下処理なんで、これでもう数十分ぐらいつけておきましょう。で、あとでね、水気絞って使いますんでね。で、今回、これ、もつね、下処理しません。パックで売られてる、今の豚もつって、もう全然臭みない。で、もし気になる方はやってください。ただ、これ、もう汁がですね、ニンニクもたっぷり入ってるんで、ほとんど臭み感じないと思います。もし気になる方は、一度か二度、茹でこぼす。ボコボコって言った鍋で茹でて、お湯捨てて、まぁ、ちょっとめんどくさいので、はい。で、味にそこまで影響ないので、臭いもつだったらやってください。普通のスーパーで買ったやつなんですよ。もうほとんど臭みないので、これね、基本的にやらなくていい。今回ね、ごま油使います。大体大さじ1ぐらいで、火にかけます。で、最初にもつを炒めます。温めたフライパンの中のこの豚もつをもう投入していく。で、これで、炒めてですね、ごま油の香りを、ちょっとね、このお肉に移していく。下処理さえね、やっちゃえば結構簡単なのよ、これね。豚もつね、もしみんな豚もつ料理やってほしいって思ったら、ね、コメントしてください。豚もつ料理、僕豚もつのあれはいっぱい持ってますから、ね、レシピ。はい、で、ここでですね、大根と人参で、これも、ちょっと炒めていく。個人的に僕はもつ煮にごぼうは全くいらないと思ってるんで、ごぼうっぽくなっちゃうんだよね、結局ね、香りが全部。やっぱね、ニンニクの香りをつけたい、もつ煮は。だから、僕はもうあえて今回ごぼうは入れない。はい、そしたら油が行き渡ったなと思ったら、このこんにゃく、こんにゃくを入れていきます。ニンニクなんだけど、ふたかけだけ残して、あとね、もう全部入れちゃってください。このまんま、これがね、いいスープになるんですよ。ふたかけは後ですりおろすんでね、ニンニクはダブル使いします。で、全部炒めてください。で、こっからです。こっからまずね、お水、ちょっと勢いが強すぎましたね、はい、お水1リットル、はい、お、ギリギリですね。で、白だしです。
白だしは僕が使ってるのはヤマキなんですけども、これがね 100ml あたり食塩がね 10g ぐらいの濃度のものになりますんで、他の白だしを使う場合は濃度に合わせてね増減してください。 13g ぐらいのもあるんでね、そうするとしょっぱくなっちゃう。はい、で4入れます。ここにみりん 1,2 酒を大さじ2、そして味噌です。でお味噌なんですけども、だし入りの味噌じゃなくて無添加の味噌、だしの入ってないものにしてください。じゃないとね味がね結構ねブレちゃうんだよね。大さじ4入れていく。でなんか溶かしながら入れる人もいるんだけど、僕はね煮込んでる間に全部こう回ってくるんで溶かさないタイプ。お味噌汁の場合とかだと味噌っていうのは最後に入れて味噌の香りを生かすんですけども、今回はですねこの味噌で具材に味をつけていきたいんです。なので最初に入れます。全部基本的にもつ煮にそこまで味噌の香り僕いらないと思ってるんで、味付けだからコク出しで入れてる。味噌と一緒に煮込みます。はい、こんな感じでございます。でこのままですね、まあ、沸いたら、火を落としてもつが柔らかくなるまでかな、だからね、小1時間、50分ぐらい煮れば大丈夫だと思います。このままボコボコって沸いたら、ちょっとこう弱中火ぐらいにしていただいて、50分煮込みます。はい、ということでですね、今回はじゃねえや、もつ煮がねもうね50分茹で上がったんですよ。でここでねこのままでもすっごいそうです。でも、ちょっとねここですりおろしの生姜とニンニクを入れる。で、すりおろしたニンニクと生姜って香りがね、またね、そのまま入れるのと全然違うんですよ。生姜はね、皮ごとすっていいです。その方がね、香りがよく出るんで、皮の部分がね、すっごく香りがあるんで。やっぱね、もつ煮はね、こういうね、香辛料とか、を入れて、よくね、やった方がいいです。なぜなら、その方がね、臭みがね、抜けるんでね、非常に重要。10g。これがね、味の要になります。で、あと、その後にニンニク。2かけで大体 10g なんでね、ニンニクと生姜をすると必ず手に匂いがつくんです。結構ね、質問多いんですよ。どうやったら手についたニンニクとか生姜の香りって抜けますかっていう。これはこの匂いを魚にして飲んでください。これでねもう完璧に問題解決になります。でそしたらこのニンニクどもを入れていく。もうそうするとねこれね煮込むんですよ。これはで、これで、軽くね、もう数分煮込んでください。持ってきますよ。これよ。これが俺の求めた最高のもつ煮。このもつ煮は世界最高のもつ煮なので、ぜひこれはね、作ってもらいたい。で、最後に、これ、ネギ、水つけてたやつ、もう水気絞って、やりました。で、こいつをドカッと乗せてください。これです。このネギ、これはですね、まあ、お好みなんですけども、ここに七味かけてください。これ以上のもつ煮は存在しないと思ってます。僕の、本気で作るこの至高のもつ煮完成。はい、それじゃあ続きましては食べていきたいと思います。食べていただきます。もつってさ、ビールじゃない。今日はバヤーにします。冷蔵庫にあったから。じゃあいただきたいと思います。もつ煮をいただきますよ。このネギと、ね、一緒にいただくんですよ。おお、優勝です。これは本当にうまい。大根と人参の味しみが半端ねえし、もつもね非常に柔らかさに繋がってる。酒に合う。めちゃくちゃ上品なのねこれね。わ、スープやば。このもつの旨味が全部出てる。もうちょっと煮詰めてご飯にかけてパンチ丼で食いたい。パンチって山田うどんだとパンチって言うんですよね、もつ煮のこと。それで食いたい。これはね至高だわ。ニンニクと生姜がっつり入れるんだけど、決して下品なじゃなくて、なんでこんな上品になってんのっていう味ですねこれね。僕はねもうこれですね、もつには。これはスタッフチャンスをやらざるを得ないです。酒好きな人全員ですね。まあコメントに定評があるチョも、じゃあよいしょです。最高。
うん、めちゃめちゃうまいです。うまいじゃこれ。ネギと生姜がいい感じに引き締めてくれてる感じですかね。いやこれはうまいっすわ。もつはね、わざとこうちょっと食感残してるんだけど、はい、柔らかいもつ好きだったら40分から50分ぐらいもっと煮込むとほろほろになる。それぐらい煮込んでもまあいいかもしれない。あと具としてのニンニクもありですね。これゴロゴロしてるでしょ、はい、ニンニクが。これもねうまいので、嫌な匂いしないでしょ。ギネスの宣伝だこれ。今日はこれでこれでいいんじゃないかな。みんなでついで飲みたいね。ですね。もうね、あるっす、あるっす、あるっす。じゃああとはもう楽しんでいただいてます。まあうまかったねこれね。まあコツはですね、もう程度によって煮込むってことですね。僕はちょっとモツの感触残してますけども、モツがほろっといった方がいいなって方はね、倍ぐらい煮て大丈夫ですよ。その時に汁が濃すぎたらちょっと水入れればいいですからね。これは美味しい。今回ビールだったけどご飯にかけて食ってみなさいな。これ飛べますよこれ。最高ですか。最高です。ということで、この至高のもつ煮込み本当に美味しいですかね、これね。皆さん試してみてください。ちなみに実家のもつ煮はね、人参入れないんですよね。こんにゃくともつだけなんですよ。だからそれやれってすげー言われたんだけど、俺は大根と人参が食べたい。今度実家のもつ煮は究極のもつ煮で、なんか思考 vs 究極でやってもいいかもしれないですね。